道具屋さんがね、売ってるものとして、竜の鱗っていうのがあるんですよ。で、この竜の鱗をね、まず買うわけですよ。で、この竜の鱗って何かというと、使うと装備するんですよね。で、強さを見ると、守備力が2上がるんですよね。4から6に上がってますよね。で、身につけるとね、守備力上がるものなんですけど、ただ、道具欄を圧迫するので、即座に、装備したら即座に売り払いましょう、竜の鱗。はい。はい。で、ステータス画面見てみましょう。はい。つけた時と同じ守備力6になるんですよね。これ、まあ、バグ技になりますが、覚えておくといいと思います。もし初めての方がいらっしゃったらね。